あ、ちょうどよかった。キーボードの騒音化をしているのです。また妙なこと始めたな。Gadget Budget。皆さんこんにちは。ガジェットバジェットのなおです。このチャンネルの初めての動画は青軸をオフィスで使うというものでした。要するに青軸はとても打鍵感があるものの音が大きくて静かなオフィスでは向かないよねという内容です。そこからよりクリーミーでマイルドな打鍵音を求めいろいろ模索してきましたが、ふと思いました。自宅で使うなら打鍵音が大きくても良いのでは。特に周囲に気を使う必要がなく気分よく打ったら良いじゃないかと思いました。ということで逆方向へ行ってみようと思います。その名も騒音化。コトコトポツポツではなくキーを打つたびに44口径の拳銃をぶっ放すような打鍵感を目指します。世の中にはバックリングスプリング方式というそれは大きな音がするキーボードが存在するようですが、あまりに特殊でキースイッチやキーキャップの互換性もないためあくまでメカニカルキーボードの範疇でやってみようと思います。ジェミニ先生に聞いたところ、アルミ筐体を使ってなるべく中を空洞にし音が吸収されないようにせよとのこと。加えてキースイッチはカイルボックスネイビースイッチがおすすめなんだとか。もしもっとやかましいスイッチあるよとご存知の方はコメント欄で教えていただけると幸いです。まずは基準となるキーボードが必要と思います。EOSの青軸を使って簡易的ではありますが騒音計アプリで測ってみましょう。50、60台がちょくちょく出てますね。最大 75.1 デシベルですね。これを超える騒音キーボードを目指します。使う筐体はこちらレオボグ HI75C です。フルアルミで有線のみ LED 付きのモデルでアリエクスプレスで5598円でした。早速開封していきましょう。はい、いつもの梱包です。あ、ここだいぶがっつりへこんでいますね。毎回不安になりますが中身は不思議と大丈夫なんですよね。騒音化の方向性としてはスイッチの発する音を吸音しないよう反射させて筐体内に共鳴させる方が良いとのことなのでバッテリーのない有線のみの筐体を選びました。これで技的の心配も不要です。 HI75C は有線のみアルミ筐体でかなり安いモデルだったのではないでしょうか。まずはキーアサイン表。キーキャップをつけるときに必要になりますね。それからユーザーマニュアルです。中英で日本語はありません。そして本体の前に付属品を見ていきます。おお、キーボード接続用のカールコードが出てきました。タイプ A2C ですね。では本体をいくつかスイッチがはまっていますね。これは何でしょう？謎のマグネットもあります。付属しているスイッチはリニア軸のようですが騒音化には不要なので後で取り払いましょう。本体裏面はこんな感じ。輪のある惑星土星でしょうか。保護シートを取っていきます。マットな黒でいい感じです。アルミのため重量感もありますね。内容物は以上です。通常であればここからスイッチの取り付けになりますが今回は騒音化ということですので開けていきます。
まずは付属のキースイッチを取り外して右上のコントロールノブを外します。そうしたら数箇所あるネジを外していきます。ケースが外れました。このキーボードはトッププレートがあり、その下に厚めのポロンフォームがあります。そして薄いもの、こちらもポロンフォームみたいですね。それから透明のフィルム、これも何か理由があって入っているのでしょうね。そしてキーボード基板が出てきました。タイプ C のケーブルがつながっていますね。基板の下にも厚めのポロンフォームがあり、一番下には透明のフィルムがあります。では大胆に内部のポロンフォームやよくわからない透明のペラペラを取っ払いましょう。ただ基板とアルミが接触するとまずいことになりますので、最低限の絶縁はしていきたいと思います。以前モッドに使ったマスキングテープを基板裏に貼っていきます。今回は静音のためではなく絶縁のためですね。そしてガスケットマウントのスポンジも取り払います。これがあるとポロンフォームを抜いた分高さが出てしまいますし、ガスケットマウントなどという吸音構造こそ不要です。これは蓋側にもありますので除去します。粘着部分がなかなか取りにくいですね。フォームを除去した影響で内部がスカスカになりました。現在のトッププレートを内部のスペーサーとして利用しましょう。トッププレート切り刻んじゃうの？はい、切り刻みます。いい感じですね。代わりのトッププレートはこちらです。今回少し高かったのですが、奮発して真鍮製のプレートを用意しました。硬く重く吸音とは無縁の素材です。こちらにスタビライザーを移植しましょう。正直これでまともに使えるのか不安ですが、ネジ止めしてスイッチをつけていきましょう。使用するスイッチはこちら。ジェミニ先生が教えてくれたカイルボックスネイビースイッチです。もちろんクリッキータイプです。先生曰くこいつと真鍮製のプレートが相性バッチリなんだとか。スイッチが取り付けできたらキーキャップをつけていきます。おい、何をしてるんだ？あ、ちょうどよかった。キーボードの騒音化をしているのです。また妙なこと始めたな。妙なこと？静音化があるなら騒音化があってもいいじゃないですか。まあいいけどさ、それならキーキャップは金属とか硬いものの方がいいんじゃないか？確かに金属キーキャップはありますが予算的に高いですから、セラミックとかもいいかもしれませんね。とりあえず一旦はこれで。静音軸はあるけど騒音軸はないもんな。この動画がバズって騒音化ブームが来るといいな。来ないと思うけど。じゃあまたな。キーキャップが取り付けできました。このキーキャップ安いのですが珍しく低評価がついていました。見た感じそこまで品質が悪いようには見えませんが、どうでしょう？一応の完成です。パッと見た感じでは黒筐体に黒キャップで普通のキーボードに見えます。では打鍵音聞いてみましょう。
うわぁ、なんというか、確かにしっかりとした打鍵感があります。騒音計は最大でも 72.6 デシベル。あれ、意外と騒音というほどでもないような。プラスチック筐体の方が騒音化には向いているのかも。でも不思議と妙な爽快感があります。指に返ってくるクリック感もいいですね。タイピングしてるぞという実感があります。フォームを抜いた影響か少しガタつきがありますね。本来はガスケットマウントで挟んでいたところ取っ払ってしまったので、吸音しない何かでトッププレートを押さえる必要があるかもしれません。キー本来の高さも若干低めになってしまいましたね。この点は失敗でした。しかし入力に問題はないですね。これ自宅のメイン機にしようっと。最後に使ったパーツと参考価格をまとめておきます。購入はすべてアリエクスプレスです。概要欄にも貼っておきますのでご参考ください。そのうちまた騒音化リベンジします。それではまた次のガジェットで。